ません、お待たせいたしました。今、花の刑事の生田に移動してきました。ちょっともう北斗セブンがもう満席になっちゃっていたので、まあ、ここからまた気持ちを切り替えて頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。これ戦ゾーン入んないかな。この青保留と連動せたりしません、この戦ゾーン。あ、入った、入りましたよ戦ゾーン。これは期待できますね。キセルは来ない。キセルは来なかったけど、いやでも期待しましょう。あー、歌舞伎ごめん、出ない。いや、どうでしょうこれ。なんとも言えない気もしてきましたけど、なくはないと思いたい。あ、カットインは強い、あるんじゃないですか。いや、でもあるんじゃないですか、もしかしたら。いや、ある、ある、あった、ありましたよ、ありました、やった、やりました。いや、早かったです、早かったです。持ち玉で130回転目ですね。はい、初当たりゲットしました。よし、あとは確変であることを祈ります。これが確変だったら本当今日すごいですよ。お願いします。あー、さすがにそこまで簡単ではないですかね。あー、残念。最後の最後で復活パターンとかありましたっけ。いや、ないか、残念、通常でした。もしかしたらのやつですよ。いや、ありますよ、ありますよ、時短引き戻しありますよ。あー、皆さん、祈ってください。お願いします、お願いします。いきます、押し込みます。あー、ダメでした。あ、残念でございました。まあ、当たっただけよしとしましょう。
というかもう受け身でしか入れないというか楽ですからね、その方が自分から誰かを引っ張っていったりとかはできないんですよね。自信がないんでしょうね。実はあのこっそり緑保留でしたよね。なんでしょうこれ。RPC 中に でも敵君縄文には行かなかったですね。RTC 中に演出見れるのは初めてかもしれません。赤組頑張れ。撤退。ダメですか。いや待って、右打ちって、あ、当たってる。なんででしょう。復活あたりですか。なんか不思議な当たり方でしたね、なかなか RTC 中に当たるっていうのも珍しいですけど、ただどうなんでしょう。これは確変にはどうなんでしょう。これって確変にはなって確変ではないのかな。赤組に勝って当たったわけではないんですよね。そう、赤組が勝てば確変ではあったんですけど、復活あたりだったんで通常ってことなんですね。いやーいいんだけど、まあ全然いいんだけど、なんかもったいないですよね。あ、それではあのここで実践終了させていただきます。投資が2000円、まあ投資は関係ないんですもんね。で玉3939玉、3939ですね。はい、そちらを残しての終了でございます。いやーピークの時は本当1万発近くあったんで、まあ半分以上飲まれちゃってちょっと悔しいなって気持ちはありますけど、まあとはいえ持ち玉を残した状態で、まあ、実戦を終わらせることができて、まあ良かったです。うん、まあ、それにあと本当かなり今日ものすごく緊張してるんで、というかもう今ですらやっぱり緊張は最後まで取れなかったんで、
なんかちょっともう不慣れな部分ばかり見せちゃって、なんかもうご迷惑もおかけして本当に申し訳ありませんでした。いやでも本当に優しいコメントばかりで本当に嬉しかったです。いやありがとうございます。